こんにちは。美姿勢インストラクターの三宅玲子です。ボールを使って体側、脇、背中をストレッチしましょう。片手でボールを持ち、ももの横に当てます。反対の手は頭に置いて、ボールをリラックスして下に転がしながら、肘の重み、頭の重みを使って体側のストレッチ。肘を上に向けると脇や胸が伸び、肘を下に向けると背中や腰が伸びます。吸いながら元に戻る。反対側も同様に行います。それから今度はボールをももの表に当てて転がしていくと、肘側の背中がよく伸びます。肘を上げれば胸脇が伸び、肘を下げればさらに腰が伸びる。骨盤は倒さないようにしましょう。今度はボールを持った手を反対のももの表に当てていって、少しねじりを加えながら転がします。背中がねじりながらよく伸びます。背骨一本一本の間を広げましょう。ぜひお試しください。